特別快速大垣行きです。次は安城です。お客様にお願いいたします。迷惑行為や不審な荷物を発見された場合は乗務員または駅係員までお知らせください。また緊急を要する場合は車内 SOS の場所のある非常ボタンを押して乗務員にお知らせください。なお非常ボタンを押しますと急停車しますのでご注意ください。 This is a special rapid train bound for Oga. The next stop is